政治の分かりにはきっと悪意が現れた。2月もんかと石を投げたら彼女の顔にストライク。日本は隠し事を見つけてる。流れたべりをパクパク。アホがポケセークに一人ほのぼのしている。音声入ってほのぼのしたい。あの子の望みを叶えよう。ネットで調べて穴場を発見。現在5センチを掘れました。マビノギ。今一度せや拍手。さあ皆さんこんにちは。こんにちは。いいね、むちゃくちゃ元気ですね。多分さっきね、出てきた時にグローブさんたち、あれこの人たち , 笑っていいのかしら、聞かないといけないのかしらみたいな表情になってたけれども、改めてね、ご紹介する前に今日はタイトルコールです。そうですね、行きましょう。まずですね、マビノギファンの祭典、マビノギ13周年記念のマビノギパーティー2018、はい、こちら今年もこの季節がやってまいりました。やってまいりましたよね。花粉症の終わり頃に来るんですねこれね今年でも多いですからね。今日も多いですからね、そして改めてですね、本日オープニングを飾っていただきましたマビノギ公式ウェブ CM のご出演いただいております、軟式グローブ1、2の3代目パークマンサーさんと2代目小池さんです。改めてお二人からもご挨拶いただいていいですか。はい、軟式グローブ2代目ボーカル担当の2代目小池です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして軟式グローブラップ担当パークマンサーですなんで笑ってんの。いやいや、なんて言ったらいいんだろう、なんて言ったらいいんだろう、はっきりはっきり言ってっていうキャーって言って、うん、いや言いにくい言いにくい言いにくい何キャーって言ってって、もうオープニングからそこ事件だよ本当に今日一日どうぞよろしく。よろしくお願いします。お願いいたします。改めて MC を務めさせていただきます DJ の森井翔と、そしてラジオやね、ドラマでロネ役をやらせていただいておりました磯内こと声優の磯村智美です。よろしくお願いします。そしてメクソンのファーガス鏡さんです。はい、よろしくお願いしますはい、よろしくお願いします、はい、一番なんかまともっぽいんだけれども一番格好が変今回もね、弾けてますね、うん、弾けてますね、うん、今日プレゼンがありますからね。はい、頑張ります。よろしくお願いしますよはい、さあということでですね、軟式グローブさんにはウェブ CM にご出演をいただいているわけなんですけども、ファーガスさん、はい、まずこれどういった経緯でどんな内容になっているのか教えてもらっていいですか。そうですね、近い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 、めっちゃ見てますよ、めっちゃ見てますよ。間入っていいよ間入っていいんだ、間入っていいんだ、いいですか、すいません、うん、まあ、今回ですね、マビノギの一つのテーマでもある、うん、ほのぼの生活っていうところで、うん、今回楽しい内容でまとめていただきたいなと思って、うん、依頼させてもらって大正解違う違う、使われた方だから正解出さないうん、うん、じゃないよほうほう、どんな内容になってるんですか。あ、そうですね、うん、正解出せ正解を出せ、まあまあまあ、おいらの実体験がほとんどなんだけど。ああ、そう、実体験、そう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 、じゃあ今回のために書き下ろしていただいた。そうそうそう、割と軽いね。いや、誰に聞いたんですか今ねってね、会場の皆さんで CM 見たよっていう方はどれぐらいいらっしゃいます。あら、ありがとうございます、ありがとうございますエアハイタッチ。いやいやいや、すごい遠いすごい遠いもん恵子さん一言も喋らんなってあ、小池ね、小池さんか、うん、よく間違えられる 今日はね、2回ぐらい間違えとこうと思って、で、マークパンサーさん、あ、違う、パークマンサー、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、やるね、ありがとうございます、すいません、なんか、うん、
あれですかね、はいはい、あのパン君とちょっとパークさんの髪型が似てるから起用されたのかななんて思ってたんですけど、うん、おそうですね、それも大きいですね。それも大きい、それも大きい、ファーガスが言うから間違いないよありがとうございます。名前、いえありがとうございますじゃないよ。ファーガスさん、ちなみにですけども、こういう実体験をもとにってね、パークさん言ってらっしゃいましたけども、そういうのってあるんですか。そうですね、うん、まあ僕見ての通り、あの鍛冶屋なんですけども、はい、見たよわ、ね、かる。そうですね、まあ、あの先日ですね、まあ、すごく綺麗な女性にあの武器の修理を依頼されて、まあ、ちょっと緊張して手が滑って、手が滑った、武器を壊してしまいましたね。バカ野郎、いつものことですよね、はい、心を鍛えろあ、そうですか、うんうん、まあ、でもへこみますよね、そういう時は。まあそうよね、あるよね。パークさんどうですか、そういう時って。可愛らしいね、可愛らしいねバカだねじゃないのねちなみに今回、うん、あの歌っていただいた曲なんですけども、うん、これパーガスさんにもできたりしますか。できるよね、コラボとか。でやるやる、やります、やれます、ね、みんな見たいよねでもほら、いきなりあれだから、はいはい、やっぱ俺らがね、振り付けとかレクチャーしてあげた方がいいかなと思う。ぜひぜひ、ね、あの振り付けできるんですか。できる、簡単だから、ね、本当ですか。あ、立ち位置変わっとく、なんかあっち向いたりこっち向いたり大変そうだもんね。そうですね、そうですねおえ、じゃあせっかくなんで、うん、その振り付けちょっと皆さんにも教えていただいてもいいですか。あ、みんなもね、やれる人いたらやってもらってもいいかもしれないね。おお、やりにくいだろうなと思いつつもみんなで一緒にやりましょう、ちょっと恥ずかしいんで。そうですね、はい、おじゃあせっかくなんで歌詞から出していきます。じゃあ、あ、じゃあ出してください。よよ、はい、はい、ね、ちゃんと出るんでね、うん楽しいデートの別れ際、うんうん、はい、じゃあこれも楽しいデートしてて、こう彼女とこう、うん、彼女と楽しい、こう楽しいデート、エア彼女、エア彼女がここにいるから、ね、楽しいデートの別れ際、はい、でひったくりがここから彼女のバッグをバーッと取ってった。だからひったくりが現れた、うん、おお、やるよやるよやるよっていうような感じを、うんうん、自分でやってなんで振り付けじゃないじゃないはい、歌詞次、ほいほい、はい、で逃がすもんかと石を投げたら、あのひったくりに投げたら、彼女の顔にスライク当たっちゃったんだね。あーじゃないよあーじゃないよ、もう書いてあるんだからそうでしょうよ。はい、そういう感じを自由にやって振り付けじゃない、うん、大丈夫大丈夫、今のところまで大丈夫ですよね、うん、もうパーガスは、はい、まあまあまあ、はい、まあまあ、次行っちゃおう、次行こう、はい、ここバイトし、バイトしてる、基本は立ち仕事、一歩右、基本は立ち仕事、そこだけ決まってんだ、ちゃんとなるほどなるほど、基本は立ち仕事、はい、基本立ち仕事ね、はい、うん、お肉焼いてる、生で食べるよパクパク、生で食べるよパクパク、ファーガス恥ずかしがるな見てるこっちが一番恥ずかしいんだから、ね、もう何やらされてんだって思うよね全然大丈夫、大丈夫、はい、じゃあもう次、もう適当、もうパッションだから、あ、パッションなんだ、うん、はい、次です、うん、はい、ね、ここ彼女のサビね、ほのぼのしてて、ほのぼの、ほのぼのの顔変わってねえよ変わってねえよ同じだよずっとおめっちゃ笑うやん、はい、はい、じゃあ次、なるほど、もう次行っちゃう、はい、ほのぼのした後は、はい、した後、あ、またね、温泉入ってほのぼのしたい、うん、あの子、隠そうか、温泉入ってほのぼのしたい、あの子の望みを叶えよう、あの子の望みを叶えよう、はい、ね、次行っちゃってください、行くね行くね、はい、ネットで調べて穴場を発見、現在5センチ掘れました、お、最後勢いでいったぞね、これね、本当、なるほど、笑いを説明するほど面白くないやつないからねそれ大丈夫なの、これそんなことない、ね、5センチ掘れたんだって、よかったね、よかったねじゃないよ、よかったねじゃないはい、で次、楽器弾いてる、彼女の盾笛ビーハララ、これやったでしょ、よく、いや、やんないよね、俺らだけ、いや、俺らだけってか、俺だけ、あ、そっか、うんうんうん、小学校の思い出ですね、思い出ね、ビーハララ、はい、はい、次、ペット飼ってる、オイラも飼ってる、ヒヒーン、ヒヒーン、そう、あ、オイラね、5歳まで馬に育てられたの、ほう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 、そう、だからあのオイラも飼ってる、ヒヒーン、ヒヒーンって言うんだけど、え、ファーガスは5歳まで誰に育てた、いや、それ5歳までくくりなんだろ、5歳設定5歳くくりなんだろ、みんなやる、一生一緒だよ、一緒、うん、あ、本当、うん、大丈夫大丈夫、やるんだよ、この後やるんだよ、やるんだよ、うん、はい、もうね、もうパッションでいこう、パッションでいく、ここは馬になって、馬の気持ちになっていただいて、全然いける、全然いける、はい、ね、よし、じゃあ早速いきましょうか、ね、せっかくだからお客さん、また手拍子お願いしますね、そうですね、お願いいたします、ね、ぜひ応援してください、ミュージックスタート、はい、
はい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 、スイッチオン。おお、スイッチオンした、スイッチオンした。おお、すごいすごい。おパラス意外と頑張ってる。来るよ、楽しみデートの別れ際、きっと栗が現れた。逃がすもんかと石を投げたら、あの女の顔にストライク。バイトの立ち仕事。お肉焼けるよ、生で食べるよ、パクパク。アホだ、ボケせずに一人ほのぼのしている。温泉入る、温泉、温泉入ってほのぼのしたい。あの子の願いを叶えよう。ネットで調べて、俺は発見、現在5センチ。惚れましょう。もう気温の説明ピーハだな。デートカーテル、おいらの勝ちよ。キヒヒヒ、アホだ、ボケせずに一人ほのぼのしている。マビノギ、マビノギ、マビノギ。いやいや、ありがとうございました。なんか意外となんかファーガスが吹っ切れたことにちょっとびっくりしてしまいました、ね、いやこの後がちょっと心配になりました。ファーガスさんいかがでした？いやもうちょっと息はははですね。息はは、大丈夫ですか？始まったばかりですよ、まだイベントは。パクさんいかがでした？あのね、もうファーガス最高、うん、ファーガス最高。ファーガス最高。あれちなみにパーフェクトでした？完璧でした？パーフェクト。いやすごいとはめる。すごいとはめる。小池さんいかがでした？いや面白かったですね。おお、掴んでみてたな。いや入って入って。いやでも、うん、この場でああやってできるのすごいと思います。いやまあ、すごいよね。すごい。逆にオイラの方が緊張しちゃってた。本当ですよね。さあということでね、バクさん小池さんありがとうございました。ありがとうございました。そしてですね、あのナンシティグローブ1、2のお二人にはなんと、うん、コスプレコンテストの特別審査員としても参加していただきます。お願いします。この後もよろしくお願いいたします。よろしく。はい、さあということでですね、一旦ここでお別れとなりますので、盛大、ちょっと待ってくださいね、むちゃくちゃ見てる。むちゃくちゃ見てる。はい、はい、ということで盛大な拍手でお送りください。ありがとう。また後でよろしくお願いします。いやいやいや、すごいね、パクさん。